革新的なバーチャルリアリティ技術とネットワークサービスにより誕生した電脳空間エデン。しかし電脳空間では自己進化する特殊 AI プログラム、通称デジモンを刺激するハッカーたちによるトラブルが頻発していた。そしてある少年は過去の過ちを正すため、またある少年は自分の大切なものを守るためデジモンと出会い、運命を加速させていく。デジモンを手に入れることができる、そう謎の人物に誘われた少年は仲間と共に電脳空間へとログインする。しかし突如出現した謎の怪物により精神データの一部を破壊され、半デジタル状態の姿で現実世界に弾き出されてしまう。電脳探偵に救われた少年は自らの肉体に戻るため、さまざまな人々と出会いながら現実世界と電脳空間で起こる不可思議な事件に挑んでいく。それと時を同じくし、ハッカーによりエデンアカウントを奪われ、身に覚えのない濡れ衣を着せられた少年は無実を証明するために単身ハッカーたちのたまり場へと乗り込む。そこでハッカーチームフーディエのリーダーに救われた少年はチームの一員となり、自分を陥れた犯人の正体を探っていく。電脳空間でハッカーたちが巻き起こすトラブル、それぞれの思惑で行動する者たち、事件の裏側で策謀を巡らす黒い影、そして電脳空間の混乱は現実世界へも侵食し、新たな脅威を呼び寄せ、彼らの大切なものを次々と破壊し始める。世界の危機に直面した時、彼らはどうするのか。これは運命に抗い戦った少年とデジモンたちの記憶。デジモンストーリーサイバースルースコンプリートエディション。